黄泉の幻は見飽きた。黄泉こそお主の幻に飽きておる。お主は己の真の姿を受け止めねばならぬ。我はあのようなものではない。ならば我らは何じゃ。ヒロキ、何者なのじゃ。我らは別れ欠けておる。それゆえに我らはあの輩に二度も敗れたのじゃ。我らはカゲロウにとっておののくべきものではなかった。愛がお主を縛り、義がお主を縛り、憎悪がお主を縛る。一つ一つが相反する者同士、和を保つには未だかなわぬ思いを遂げね。まことにお主を導く者を知ることじゃ。拙者が選ぶは愛子のみ。いかなる時も我が妻と共に。お許しください先生。我が務めは他の者に。黄泉からは一度のみ回帰が許される。再びこの地に戻るとき、永遠に馬となる。行くのじゃ。旅に出ておったようだな。新たな決意に満ちておる。何を学んだつもりか知らぬが、足りぬわ。ただわしはお前をまた撃つだけのこと。愛子のためなら何千回でも死んでやろう。次で終わりよ。お前は全てを失った。我が命は果たした。愛子が待っておる。トアが待っておる。それがお前の黄泉の深みでの決断か。さぞ苦しんだであろう。己を責めながら。我はためらいなどせぬ。ただ奪ったのだ。
愛子が我を黄泉へと呼んでおる。己は所詮ただの下等の賊。世に忘れ去らぬ己の生涯積み上げた欲の果てにもはや何も残っておらぬ。たとえ我が命が尽き果てようとも、拙者には義しかござらん。許せ、愛子。安らかに。誓いは破りませぬ、先生。皆が拙者を必要としております。黄泉より放たれしと聞きたい。和は我らのため。行け。旅に出ておったようだな。新たな決意に満ちておる。何を学んだつもりか知らぬが、足りぬわ。ただわしはお前をまた撃つだけのこと。我はこの地下、己のような輩が消えるまで戦い続ける。我のように優れた者は他におらぬ。己にはもう誰の命も奪わせぬ。それがお前の黄泉の深みでの決断か。さぞ苦しんだであろう、己を責めながら。我はためらいなどせぬ。ただ奪ったのだ。己は不義の道を取ったのじゃ。忘れ去られるが自然の道理。我にはそのような逃げ道はない。我は誓いを立てたのじゃ。たとえこの命が尽きようとも。我は偉大なる男だ。我はそうなるために生まれたのだ。闇に葬られし望み、務めを怠るなかれ。今こそ皆お主を頼りにしておる。手放さぬ限り救える命があるのだ。たとえその命が朽ちようとも、皆を守ると誓うのだ。息を満たし、気を抜くでない。先を見抜くのじゃ。死と苦しみ、
我が人生無数の犠牲を払った後得たものはそれだけじゃ。己の道はまやかしじゃ。徳などいらぬ。我がこの手で掴むべきものを取るまでじゃ。わん乱れたい。旅に出ておったようだな。新たな決意に満ちておる。何を学んだつもりか知らぬが、足りぬわ。ただわしはお前をまた撃つだけのこと。弱さは捨て去った。二度と負けはせぬ。やっと分かりおったか。弱き者よ、取るに足らぬ。それがお前の読みの深みでの決断か。さぞ苦しんだであろう、己を責めながら。我はためらいなどせぬ。ただ奪ったのだ。我の苦難を放ち、我は真の強さを得たのじゃ。我は己を優に超えようぞ。武士の誇りなど弱く恐れる者どもの大義名分。過しことにとらわれるなど愚か者のなすこと。見よ、ここに残るは悲しみと悔やみのみ。核のごとき義は飛躍の足かせとなろう。取るに足らぬ義など捨て、望みのままに進んでみよ。これよりは俺に値するもののみを求めよ。たことがあるの。この手でその傷を負わせ、己が生き絶えたのを見届けたはずじゃ。この村は我を墓に留め置きたくないようだの。あの女が最後まで呼んでおったのはお前の中。我がその苦しみを終わらせてやるまでな。あのような打ち方。
討ち取ったとて、ただ虚しさが残るだけ。した一心も、我が家、我が務め、すべては風に流され、消えゆくだけ。本懐を失いし、今新たな道を探さねばならぬ。闇に待ち受ける者、いかなる者としても向かわねば。愛子、許してくれ。拙者が誓いし通り、そなたのそばを離れずにおれば。食いることはございませぬ。あなた様はすべきことを全うされただけのこと。これよりお一人になられますが、辛抱すれば良いこともござります。私はあなた様をいつまでもお待ちいたします。またお会いいたしましょう。お慕いしお方。